本当だな。南口、北口あるか分かんないけど、バスターミナルがある。このバスだけでかくて。ガス管鉄道駅の近畿唯一です。西武バス、京成バス、すごい珍しい京成バス管が。折り返し専用のバス停があるんだ。知らなかった。この設定が日本以上あるから便利だ。で、タイプはゴルフとか。スペースじゃない。リムジンじゃないんですか。いや、あんま知らないし。半額ランチだって使うな。いいな。電気ついてないけど、夜はつくんでしょうね。が新しくここに移転するということで新木場になったの。新木場なんですが、JR 関東バス、JR バス関東か、分かんないな。今は運休してるのかな。すっごい昭和っぽい。意外とこういうのが平成だったりするけど、すごいドリーム低い。和歌山、和歌山、青春じゃなくて大阪、知多、名古屋、静岡。やっぱ駅前の一番いいところに、ね、あるわけです。22時30分みんな夜行バスですね。一番のでかい普通こんなね大きさじゃないけど、バスは05のでしょ。あ、平日は、あ、錦13だこれ。じゃあ18だ。錦18と9505との直行だ。あー、なるほど、ここ使うんだ。広いもんね。あ、人乗ってるわ。あんま取んない方がいい。京成バス、あ、そっか、こっちがないんだ。このストレートに抜けるこっちはないから京成バスだ。すげえ、あんま見ないからね、江東区とか墨田区じゃ。すごいですね。なるほど、新木場駅構内に到着して上に行くのはここだけと。あとは高速バスだよ。
車メロディーが流れて、もう終わったわ全部。あとは新木場駅明治通りだけだけど、まあいっか。91はあそこに止まる。まあ高校車線用はどっちもこっちのか。東武線がいるよ。有楽町線だね。やっと来たみたいな。初めて見ました。高速バスもあります、ね。いくら編成コミュニティバス、コミュニティバスとコミュニティバスとコミュニティバスではない。これ新潟も行ける、福島も行ける。東北は持ち放題だ。22時何たっか。ウィラーは多いな。6時台にある。すごい。東京空港交通は新宿。